どうも、ファンキーズのカノロです。今日はソロ動画です。ソロ動画で撮るのは、このティッシュで小よりを作って、くしゃみを出して我慢していきたいと思います。では、やってみましょう。まずは、小よりを作ったら、鼻に入れます。左でやっていきたいと思います。また、これもさっきと同じように、小よりを作ります。そして左に入れます。この小よりの調子が悪いので、もう一個迎えてきます。小よりをやると鼻水がやったら出るんですよ。つらい。やっていきます。いかがでしたか？これで今日の動画は終了です。ありがとうございました。